こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説本を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は空水です。草木の緑の幅が醸し出す湿った空気のことで、大井の山中市に山地元より雨なきに空水人の衣を潤すとあります。最後から空水を書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。